皆さん、はじめまして。私、徳島県庁で、地方創生推進課というところで発信戦略を担当しています、佐藤と言います。今日は天気の悪い中お集まりいただきましてありがとうございます。事務局の皆さんもこんな機会を与えていただきましてどうもありがとうございます。今日は少しですね、徳島県をもっと知っていただきたいということで徳島県の紹介をさせていただけたらというふうに思っています。でですね、徳島県のことを皆さんどれぐらい知ってますかということで、この中で徳島県来られたことはあるよっていう方とかっていらっしゃいますかね。あ、いらっしゃるんですね。ありがとうございます。でですね、徳島県なんですけど、こう四国 の、 右東部に位置をしておりまして、割と結構クイズ番組とかでも、この四国の中で徳島県だけ隠されて、ここはじゃあどこでしょうとか、そういうふうなクイズになりがちな県なんですけども、今日この機会なので覚えて帰ってもらえたらと思います。徳島県っていうのは四国の玄関口、これ淡路島とつながっているのが徳島県なので、これからもしそんなクイズだったら間違えないようにお願いできたらと思います。で、徳島県の、面積は全国で36位、それから人口が今73万人ぐらいで、全国44位という状況になっています。で、徳島県結構皆さん、遠いっていうふうに思われているかもしれないんですけども、例えばですね、羽田空港 と、徳島空港大体1時間ぐらいで、この辺りですね、徳島県庁、徳島市の中心部にあるんですけども、徳島、県庁から、徳島空港まで20分ぐらい、それで、飛行機で1時間、それで羽田空港からここまでが大体まあ50分ぐらいなので、ここからもう今から県庁に帰ってもまだ仕事ができる、大体2時間ぐらいでですねここまで来れる、意外と近い徳島県です。でですね、徳島県の文化ということで、私なんかはですね、以前文化でも勤務していたことがありまして、すごい徳島県の歴史とか地形とかそういったことをよく知るには、やっぱりその土地の文化を知るのが一番だというふうに思っているんですけれども、徳島県の伝統文化は文化四大モチーフということで、徳島県にはですね、いろんな本当文化あります。でもですね、四大モチーフ、その代表的なものを四大モチーフという形で位置付けしています。で、これ一つ目が阿波藍、阿波踊り、阿波人形浄瑠璃、ベートーベン大工ということで、4つの阿波文化四大モチーフを位置付けています。で、阿波っていうと、これ徳島県の昔の地名なんですけども、阿波踊り結構有名なんですけども、高円寺とかでも阿波踊りしてるんですが、割とこの阿波踊り、徳島の踊りだよっていうようなイメージがないかもしれませんが、まだこれもこの機会に覚えて帰ってほしいと思います。徳島県の昔の地名が阿波と言います。でですね、この阿波藍から始まっている、阿波文化四大モチーフが阿波藍から始まっているっていうのには意味がありましてですね、徳島県のこの、徳島市からこの東西に吉野川という川が流れてます。で、これ徳島市の中心部にある眉山っていうところがあるんですけども、その上からですね、徳島市中心部を見たところです。この辺りに県庁があるんですけど、で、これが、吉野川です。吉野川っていうのがですね、四国三郎吉野川って言われてまして、日本三大暴れ川の一つということで、昔からですね、すごい本当に洪水、台風が来たりすると洪水で、周りがびちょびちょになっちゃってですね、作物が本当にできないような場所だったらしくて、で、昔の徳島県の皆さん考えました。どうしたら、ここに作物、どんな作物を植えたらいいんだろうということ で、 でここに植えたのがですね、藍染めの、タデアイですね。で、タデアイっていうのは7月ぐらいにもう全部刈り取りを終えちゃいまして、台風が来る前にもうすでに、刈り取りを終えて次の染料作りの作業に入ることができます。ですので、都合が良かった。それからもう一つありまして、じゃあ7月に刈り取りが終わると、この辺り次は台風が来て、すごい氾濫をします。その時にですね、副産物じゃないですけれども、台風がですね、新しい土を運んできてくれるんです。で、タデアイ、藍染めのタデアイなんですけども、すごい連作障害を起こすというふうに言われてまして、土地の栄養をすごい食べちゃいます。ただ吉野川の氾濫のおかげでですね、吉野川の流域のですね、土っていうのは毎年入れ替わって、本当にいつも栄養たっぷりの状態でタデアイっていうのを育てられる、そういった形でですね、徳島県の名産っていうのが藍になりました。で、そのタデアイっていう葉っぱをですね、乾燥させてスクモという淡い
染料を作るんですけども、それでできたのはこの染料液ですね。で今日私が、着ている服なんかもこの淡いの染料液で染めたものなんですけども、そういったものがですね、徳島県から全国に江戸時代中期ぐらいからですね、明治にかけて出荷されまして、徳島県の本当にですね、この流域の藍商人さん、すごい富を蓄えました。すごく裕福になりました。でですね、明治22年1889年で徳島市のこの中心部、徳島市の城下町っていうのは全国10位の人口を誇ってたこともあります。でその阿波藍の富っていうのがですね、阿波踊り芸能を育みました。阿波踊りをどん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 派手なものにしていきましたし、阿波人形浄瑠璃っていうことで、ここで淡路島なんですけど、淡路島にはですね、人形浄瑠璃を上手な皆さんがいっぱいおります。でその方々を藍の商人さんたちが連れてきて、でこういう小屋を作ってですね、小屋の中でその阿波の人形の使いさんたちにしてもらいました、演技をしてもらいました。でその時にですね、その、一緒に働いてくださっている方々とか地域の方々を小屋でみんなで一緒に人形芝居を見ると、それを声掛け芝居っていうふうに言うんですけども、そういったことが阿波人形浄瑠璃を育みました。で次にベートーベン大工なんですけども、これちょっとベートーベン大工って何だろうっていうふうに思うかもしれないんですが、ベートーベン大工っていうのがですね、アジアで初めて演奏されたのが徳島県というふうに言われています。でですね、じゃあなんでベートーベン大工関係あるんだろうっていうふうに思うと思うんですけど、で八重島から鳴門市、ここの鳴門海峡っていうところがあるんですが、ここっていうのは昔から本当に四国の玄関口でした。近畿とかですね、そういったところから来るには鳴門市を通ってきます。そうするとですね、人の往来が激しくなる。それから、四国遍路88箇所っていうのがあるんですけども、そういったものがですね、一番札所っていうのは鳴門市にありまして、どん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 ここの土地にはですね、新しいいろんな人が入ってくると。で鳴門市に限らず、そのお遍路さんを、されている方に対しておもてなしをしていくお接待なんですけど、今でも本当に、この辺りでですね、 お寺とかに行くと、おばあちゃんがみかんくれたりお菓子をくれたりっていう風な文化が今でも残ってまして、本当にお接待っていう文化で人を受け入れるような素性が整ってます。でベートーベン大工の話に戻ると、第一次世界大戦にですね、この鳴門市大麻町っていうところなんですけども、坂東捕虜収容所っていうですね、ドイツ兵を受け入れる収容所ができました。で収容所っていうと結構割と不自由な生活を強いられるんじゃないかなっていうふうに思うと思うんですが、ここではですね、割と自由な生活が認められまして、でパンを作ったり新聞を発行したり、それから楽団を作って演奏したりっていうことで、ここで初めてアジアで初めて演奏されたのがベートーベン大工というふうに言われています。そういったことでですね、さまざまな文化っていうのが徳島県で育まれてきているということです。でですね、一つ一つ紹介していくと、まずは有名な阿波踊りですね。400年の歴史を持つということで、江戸時代初めぐらいから始まっています。でですね、最も有名な徳島市の阿波踊りについては、お盆期間8月12日から15日、これはですね、100万人ぐらいが全国から集まりまして、本当この期間、徳島市中心部はその渋谷のスクランブル交差点みたいな、すっごいたくさんの人が集まります。それからお盆期間だけっていうふうに思われているかもしれませんが、徳島県の南部とか西部とか、そういったところでもですね、各地で阿波踊りが踊られてますし、それから阿波踊り会館っていうところがですね、徳島市の中心部にあるんですけども、そこでは一年中公演をしています。で次に阿波藍ですね。阿波藍、東京オリンピック公式エンブレムに採用されたということで、藍色っていうのがジャパンブルーっていうふうに言われてるんですけども、こういったですね、ジャパンブルー その天然染料の良さっていうのを、すごい海外の方はすごい興味があるみたいで、これを使ってですね、アート作品なんかも作られてます。これがインスタレーションになるんです。少し動画を見てもらえたらと思います。世界10カ国の皆さんにですね、自分で藍で染めていただきまして、それを自分の手元に6ヶ月間ぐらい置いてます。で監修者にローランド・リケッツさんというアメリカの芸術家の方にやってもらってるんですけども、みんなの生活がこの布の中に入って、で藍がみんなの生活の中に出ていく、そんなような表現をしてるんですけども、そういったものを451枚集めてます。こういうインスタレーションができましてですね、
それぞれのですね、この布の一つ一つが少しずつ色が変わるような形が、みんなの生活がこの中に現れていっているということで、そういったところを芸術作品として、作った、こういうインスタレーションも行います。これ来年2020年の7月からですね、アメリカのスミソニアン博物館でも展示される予定というふうになっています。で、次にこれ阿波人形浄瑠璃で、阿波人形浄瑠璃、人形芝居っていうと、欧米なんかでは、マリオネット、こういうやつですね、こういうやつがイメージされて、基本的には一人使いなんですけど、絵画の方から見ると、これ3人、阿波人形浄瑠璃って3人で使うんです。すごく細かい動きができて、そういったところの芸術性というのをすごく評価されています。で、ユネスコのですね、ホームでこの9月23日、24日にはですね、こういうふうに講演をさせていただきまして、すごい、大盛況だったというふうに聞いています。それからですね、先ほども少しご説明したんですけれども、愛でですね、愛の吉野川の周辺の商人さんたちは栄えたんですけれども、でもなかなかそういう人形座をですね、自分たちのところに呼べないよっていうような、地域の方々もいらっしゃいました。でもですね、徳島県にすごい芸能が好きなので、やっぱりでも絶対人形浄瑠璃見たいということで、で県南部とか県中央部とかにですね、神社を改造して農村舞台っていうのを作ってます。これの現存数がだいたい今100余りぐらい、これは全国で一番、農村舞台が残っているのが徳島県です。で今でもですね、東ぐらいの、農村舞台では1年に1回ぐらい公演させてまして、ずっと本当に秋なんかだったらですね、すごい気持ちのいい中で、こういうブルーシートを引いて、おじいちゃんおばあちゃんとかみんな子供さんとか連れて、地域の食べ物を食べながら見るような、本当に昔ながらの風景というのは今でも息づいています。次にベートーベン大工ですね、これがその当時1918年ぐらい当時の、写真なんですけども、1918年にアジアで初めてベートーベン大工が徳島県の坂東風呂収容所で奏でられました。でそれが今年、去年ですね、2018年に100周年を迎えまして、100周年を記念して演奏会も行われてますし、この演奏会で鳴門市では、6月1日を大工の日と定めて、6月の第1日曜日に演奏会を開催をしています。でここでまた動画をちょっとまたご覧いただけたらと、そういったですね、徳島県の文化を踏まえていただいた上でですね、徳島県 VS 東京という共通コンセプトを作ってます。そのちょっと動画を見ていただけたらと思います。徳島県四国の右側、日本中の着物を青に染めてジャパンブルーって言われた阿波藍、400年からの歴史がある阿波踊り、どっちも世界一じゃ。ほんでも徳島はあまり知られとらん。よその県を羨ましいに思ったり、都会がええと思て若いもんが余計出て行ってしもた。子供の数は減るし、年寄りは増えるし、結局はどこでも田舎の県は同じことで困っとる。ほなけんどな、徳島はな、ほんまはごっつい値打ちのあるとこでよ。昔から皆お遍路さんにお接待してきたけん、ほんまいこから年寄りまで仲ように暮らしていけるだろう。見てみいだ、徳島でちょっと田舎の方行ったら、小学校や中学校の子がこんにちはって挨拶してくれるだろ。俺にな、野菜や魚もみんな新しいわな。おらほうじゃ、東京へ出す前のトレトレのがこっちで食べれるでな。ほんでこの頃は山ん中でもインターネットがひょっとしたら東京より早いらしいで。徳島にはな、昔から変わらんと引き継いできたもんと、せこいけんど何くそってできてきたもんとが両方ともあるよな。俺はな、東京には絶対にないもんだよ。ようきようき人がおっても東京でおったら、なんやら気持ちは寂しいになるんちゃうじゃろか。食べるもんが安全だろうか。災害が来たらどないしたらええだろうか。日に日に気にしもって、世界で一番せわしいて、子供育てるもままならんのが東京ちゃうかいな。私やはな、徳島県はな、そんなままならんと思てる人が助かったって思う値打ちを知ってもろうて、
もっとこの値打ちを大きいに育てようと決めたんじゃ。徳島が日本の都道府県で初めて東京の価値観を変えてみせる。オナケン、徳島は変わり、東京を変える。東京が変わったら日本が変わり、もっと豊かな日本になるんちゃう。東京がどないした。オナケン VS 東京、徳島県民立ち上がらんで。徳島が東京を救ったるわ。ちょっと改めて見るとすごい挑戦的なVTR でもあるんですけど、徳島県民基本的には穏やかです。阿波踊りの時以外は本当に穏やかなので、はい、徳島県にはこんないいとこありますよっていうような紹介の動画です。でですね、次スライドにまた戻ります。でですね、次にですね、それぞれ のエリアごとの紹介をさせていただけたらと思います。まず、東部エリアということで、これが、まあ、四国の玄関口、徳島県の玄関口でもあるんですけども、こちらの鳴門の渦潮ということで、教科書とかにも載ってるんですけども、世界三大潮流の一つ鳴門海峡ということで、これ、世界一とも言われているんですけど、鳴門の渦潮が、20メートルぐらいで見えます。でこういうようなですね、船で乗って本当に間近で迫力があるように見えることもできますし、これ、橋を歩いていってですね、下がガラス張りになってて真上から見たりもできる、そんなような施設もあります。それから大塚国際美術館ということで、去年のですね、12月31日大晦日の紅白歌合戦でですね、米津玄師さんが、レモンを歌われたのがこの、大塚国際美術館、ここのシスティーナホールでまさに歌われたんですけれども、でですね、ここはですね、1000枚ぐらいの陶板の西洋絵画があります。陶板っていうのは陶器の、板なんですけども、そういったものがですね、1日回っても見切れないぐらいのものがありまして、それぞれの時代ごとに分かれてまして、例えばゴッホであるとかピカソであるとか、それがルーベンスとか、ミゲランジェロとかダヴィンチとか、そういったものがあったりするので、本当に西洋絵画の歴史の勉強にもなるのかなと思いますし、それから例えばですね、ゴッホのひまわりとかってすごいこうゴツゴツしててイメージがあるかと思うんですけど、この陶板って触れるので、実際に触ってみて、じゃあどんなような形盛り上がりがあるんだろうっていうようなところまで見えたりするので、写真も撮れるので本当におすすめで、この米津玄師さん効果もあって、今年のゴールデンウィークは3倍ぐらい人が来たようです。で次にですね、徳島県の西部エリアということで、本当にこのエリアなんですけども、この、10年ぐらいですね、海外からのお客さんが10倍ぐらいに増えているようなところでして、アメリカの大手旅行雑誌トラベル&レジャーっていう雑誌にもですね、2018年に訪れるべき50の旅行地に日本でただ一つ選出されています。でその中でですね、大武家祖谷地方ということで、この、祖谷のかずら橋っていうですね、白口かずらっていう植物でですね、編んだ橋が、これ日本三大木橋、木橋っていうらしいんですけども、この5年に1回ぐらいですかね、5年に1回ぐらい書き換えするんですけども、この植物で作られてるっていうのには意味があります。で、徳島県の西部地方、源平の合戦でですね、源氏に追われた平家が逃げ込んできたというふうな伝説が残っておりまして、でここは平家落ち筆の伝説というのが残ってます。でですね、源氏が追いかけてきたらいつでも切れるようにということで、こういう植物で作られたというふうに言われています。ですので、ここの地域でいうと、例えば千年のかくれんぼとか、そういったようなキャッチコピーとかで、いろいろ売り込んでいったりもしているところです。それからこの西部エリアですね、ラフティングウェイクボードということで、インターネットとかで激流日本一っていうふうに検索してもらったらと思うんですけども、これ必ず吉野川が出てきます。
で吉野川っていうのはこの西部の方ですごい激流 でラフティングのメッカになってます。平成、2017年にはですね世界大会も行われまして日本一の、ラフティングの女子チームリバーフェイスっていうあのチームもありまして、例えばキャプテンの阿部さんっていう方は情熱大陸にも出るような方なんですけれども、そういった方々が、まあ、あの教えてくれたりそういうこともしますし、それから、ウェイクボードですね、ウェイクボードの世界選手権っていうのもこれはまた別の池田ダム湖っていうところでこう静かなダムの湖の中でするようなあのものなんですけど、ウェイクボードのメッカでもあります。で次に、徳島県の南部エリアということで、徳島県あんまりそんな海のイメージっていうふうにないと思うんですけど、去年ですか、今年か去年のですね、水質のきれいな海海水浴場っていうのは、例えば20位の中に2つぐらい徳島県の海水浴場っていうのが入っているように、徳島県すごく透明度の高いあのエリアになってます。で千年サンゴの海というように、まあ年齢が1000年をはるかに超える世界最大級最長寿の可能性があるサンゴっていうようなものがスキューダイビングで見れたりもしますし、サーフィンスポットとしても有名で日本代表選手はここで練習されたりしています。それからですね、これお遍路の21番札所大龍寺っていうところなんですけども、これ、西日本最長クラスのロープウェイ、このロープウェイですね、ちょうど今から11月の末ぐらいにすごい紅葉が綺麗なんですけども、この大龍寺っていうところはですね、その1200年、西暦1200年にですね、弘法大師さんがこの、四国遍路を改装したと言われるような時からほとんど変わってないようなこの道が残っています。ですのであの文化資源としても非常に重要な位置づけになるようなところが残っているというところで、これは大龍寺が、南部にあります。でですね、次に、行って打って変わってなんですけど、徳島発最大規模のアニメゲームイベント町遊びということで、こちらはですねゲームとかアニメの、声優さんとかそういった方々がですねあのステージとかをあのしてくださるイベントです。っごいたくさん県外からも来てくださってまして、県外から半分ぐらいお客さんが来てくださいます。でこれあの人でこの辺りであのステージをするんですけども、本当はこの橋とかっていうのはあんまりあの行っちゃいけないんですけども、ここも埋まるぐらいすごいたくさんの人が来てくださってまして、でこれ商店街の中が本当にあの人でいっぱいになるぐらいで、あのコスプレをされる方々 の、まあ、あのファッションショーなんかもこの中でしてすごい盛り上がるイベントです。で、9月28日から今始まっているんですけど、この、クライマックスっていうかっていうあの最終のメインのイベントがこの週末に予定してたんですけど、12、13、14で予定してたんですけど、ちょっともう台風の影響で2週間、後ろにずらして26、27になるみたいです。で次に、食べるものなんですけれども、まずですね徳島が誇るパワーフードということで、まずはですね徳島県のソウルフードと言っても過言ではないすだちですね。徳島県を代表する果実で、多分皆さんが見られるような多分すだちっていうのはもうほぼ徳島産です。 98% もうほぼ徳島産というふうに考えていただいていいです。で、徳島県あるあるなんですけど、例えば9月の上旬ぐらいにあの露地物本当にあの木でなったすだちが売れるんですけども、あの家に帰るとですね、あの誰かが職場の誰かが誰かにあのもらってすだちをたくさんもらってくる、僕ももらってくるし、それからうち あの妻とかももらってくるっていうことです。その冷蔵庫がすだちで結構いっぱいになるような形で、本当に何でも徳島県あのすだちをかけます。で例えばですね、あの本当徳島県民自分自身のすだちの使い方っていうのは多分73万人いたら本当にみんなの通りぐらいあると思うんですけど、私なんかちょっと例えば最近プチ筋トレみたいなの始めてまして、なんかあの豆腐にですねそのすだちと醤油かけて食べるとすごいヘルシーでタンパク質も多いみたいな、そんなことで今のこの秋になるとですねすごいあの毎日毎日こう豆腐食べてすごい楽しみになるので、そういうような使い方、いろんな本当にみんないろんな使い方で毎日あのすだちを食べているようなのが徳島県です。それからあの人参の出荷量、春夏人参の出荷量も全国、これすごく甘くてジュースにしても美味しいです。それから椎茸も生産量日本一で、ちょっとここで忘れちゃいけないのが徳島県のマスコットキャラクターすだちくんということで、こちらがですね今年26年目かなぐらいになるすごいあの元祖ゆるキャラと徳島県では呼んでるんです。すごく徳島県内でも人気のゆるキャラで、こちらあの子供さんとかはやっぱ集まってくるので、こういったすだちくんなんかもですねあの活用いただけたらと思います。
で次にですね、鳴門金時、こちらは本当にね、さつまいもの中で、一番おいしいんじゃないかなというふうに思うんですけど、これ本当買ってきてトースターで15分ぐらい焼くだけで本当においしいです。うちの子供なんかも1歳2歳ぐらいの時、これほとんどこればっかり食べたって言っても過言じゃないぐらいおいしいので、そういう本当にホクホクしてて甘みがあって、でお菓子なんかにも使われたりします。それから青鶏という地鶏も、名古屋コーチンとか有名ですけど、青鶏は本当は全国一番出荷生産量が多いのは青鶏です。こういうすだちも、こういうところにもすだちをつけていきます。で次に鳴門わかめということで、こちらもですね、鳴門の渦潮が生み出す激しい激流で育ったというすごいコリコリしてる美味しいわかめです。でこの周辺のですね、飲食店だったらこの鳴門わかめをたっぷり使った味噌汁なんかがすごく県外の方にも人気です。それからハモということで、これ割と京都とか関西の料亭のイメージがあるかと思うんですけど、そこに出荷しているのは徳島で、収穫量は全国トップクラスというような状況です。でちょっと走り走りになるんですけども、徳島県のですね、情報発信拠点というので、渋谷にターンテーブルというところがありまして、今ここで徳島県産の野菜とか食べ放題やってますので、もしよかったらぜひ行っていただけたらと思います。ということでですね、徳島県 LED の生産拠点だったり、それから、全国屈指の光ブロードバンド環境ということで、そのサテライトオフィスをですね、こういうところ山村でもですね、すごい Wi-Fi がつながるということで、サテライトオフィスを誘致しまして、今全国で一番のサテライトオフィスが来ているような状況です。で、我々の今回の課題ということで、徳島県をもっと知りたくなるデザインということで、このような魅力っていうのをですね、本当に全国の皆さんに知っていただきたいというふうに思ってます。ブランド研究所による地域ブランド調査魅力度ランキングでは今現在、全国46位という状況なので、少しでもそういったところですね、徳島県の魅力を知っていただきたいというふうに考えています。で共通コンセプト、今回のロゴですけども VS 東京ということで、こういったものをですね、徳島県の若手が中心になって作っています。我々徳島県庁全員、名刺はですね、こういう VS 東京と関した、名刺を作ってまして、この VS 東京っていうので発信していってるところです。で作った当時はですね、結構全国ネットとかでも話題になりまして、やらせていただいているところです。いろんな強みとかありますので、また資料の方をご確認いただけたらというふうに思います。でですね、今回すごい徳島県の魅力ばっかりお話したんですけども、我々が思うんだったらこういうふうな魅力なんです。例えば徳島県でインターネットで検索してもらったりすると、いろんな、もしかすると徳島県の側面出てくるかもしれません。で皆さんが思われるような徳島県っていうのを見つけていただいて、むしろ我々に教えてほしいというふうに思ってます。で今回皆さんのですね、デザインをいただきまして、徳島県の魅力っていうのがですね、徳島県のことっていうのがですね、少しでも全国に伝わればというふうに思ってます。どうぞ徳島県をよろしくお願いいたします。ご清聴ありがとうございました。中吊りのポスターなど作る際にはポスター全体のイメージカラーも藍色の方がよろしい。そこは全然こだわらない。ロゴ自体はこの色のまま使ってもらえたらというふうには思うんですけども、その作品自体の色味の指定は特にございませんので、はい、ご自由に自由に作っていただけたらと思います。あと文字を入れるかはわからないんですけども、ちょっと徳島県の方言などをもし使用することがあるかもしれないんですけど、はい、その場合確認、そうですね、はい、もう全然、はい、もうメールで送ってもらえたらと思うんですけど、はい、ちょっとホームページにこれ書けてないんですけども、徳島県ホームページに地方創生推進課っていう課があるんです。そこに代表メールがありますので、はい、そちらの方にいただいたら確認させていただきますので、はい、地方創生推進課、はい、にメールを、はい、はい、かしこまりました。はい、お願いします。はい、ありがとうございます。すみません、VS 東京のロゴについてなんですけど、はい、これは使うのはマストなんですか？そうですね、今回ロゴ、どこかにはその作品の中には入れていただけたらというふうには思ってます。なんかこのレギュレーションというか、はい、何かデータ
ったりしますか。その使い方の、レギュレーションですか、はい、ちょっとそれは、入れていただく、このまま使っていただくんであれば、全然レギュレーションはないんですけども、どういった使い方されるかっていうのもし不明な点あるようでしたら、そちらもそしたらご連絡いただけたら方が安全かなというふうに思います。わかりました、ありがとうございます。メールで結構ですので、すいません、ごめんなさい、ちょっと後ろからなんですが、素材については、ホームページの方に素材を載せておりますので、そちらでダウンロードしていただければご使用いただけるかなと思います。はい、すいません、ありがとうございます。